講談社の山下です。オチスゴでおなじみのオミです。2人合わせてチームスムージーです。山下さん、チームスムージーって何でしたっけ？いやいやいや、もう忘れちゃったんですか。チームスムージーはオチスゴのオミちゃんと、はい、講談社の山下が、まあ、ポップ王の内田さんに、まあ、ポップで対決を挑むというために結成されたユニットですよ。そうだった、決まってるじゃないですか。そうでした。前回のポップ王内田さんとのポップ対決覚えてますか？覚えてますよ、もちろん。こちらのポップで、このこれですね、ポップ王内田さんのこのポップに挑んだわけなんですけれども、これをかけての、そう、この仕掛けがね、やられましたね、完全にね。私結構腑に落ちてなくて、なんで腑に落ちてないかっていうと、あれ帯ついてたじゃないですか。あ、本にエリコと絶対っていう私の大好きな本でポップ作ったんですけど、はいはいはい、なんかあのポップ王の内田さんが手掛けた帯がついてたんですよ。確かにあの黒い帯ですよね。そう、あのアルパカの、あの内田さんの特製の、それがついてたことによって私は不利だったんじゃないかと思ってて、ちょっとやっぱそのポップと合うと相乗効果みたいな、そうありますね。それはちょっとずるくないですか、やっぱり。それはずるいですよ、うん、っていうのがちょっと納得いってないですよ。これはちょっとリベンジ宣言ということでよろしいですか？そう、もう私はぜひともね、もう一回もうちゃんとフェアな状態で内田さんとポップ、フェアですね、フェア、フェアフェアの状態で内田さんとポップ対決をね、またしたいなって思って、もふつふつと。じゃあみちゃん、じゃフェアな勝負と、うん、フェアな勝負、ね、まあ、ちょっと私が好きな本でやりたいな。お、とっておきのやつですか？もしとっておきの一冊をちょっと少々待ちを、お、持ってきちゃいました。じゃじゃーん、重松清さんの君の友達です。これあのおみちゃんが読んで泣いてしまったという。そうです、超超激推し、超いい本。でもおみちゃん一ついいですか？え、これどうしたんですか？出版社が、はい、実は新潮文庫なんですよ。え、そうなんですか？いやいや、僕あの某出版社の講談社という、あ、そうですよね、山下さん、はい、え、出版社が違うって何か関係あるんですか？いや、 やっぱり他の、ね、出版社だとやっぱりこう出荷回りとかいろんなこう営業に通さないといけないとか、難しい難しい、ちょっとまあややこしいね。正直やっぱりね、出版社も自社のね、こう作品を結構売るのになかなか忙しかったりとか、まあ、それに追われてたりとか。あ、でもそれみんな一緒じゃないですか、やっぱりどの出版業界も一緒だし、まあ、ダメな理由は何ですか？でも厳しいんです。厳しい、まあ、厳しいです。なんかまあ、これ見てる例えば他のね、あの自社の自分のところの社員から、山下さん何で他社の作品売ってんだよ、暇なんかよみたいな。まあ、それは山下さんが我慢してもらえばいいしじゃないですか。まあ確かにね、うん、お願いしますよ、お願い、出版業界を盛り上げるために何とかお願いします、お願い。うーん、じゃあ頑張ります、いろいろ話し通してますよ。頑張って交渉、まあまだね、ここ確定ではないんだけど、まあ一回ちょっといろいろ交渉して、心強い関係各社にちょっとこういろいろ話をしていきますので、お、ちょっとお待ちいただければなと。まあでもいい作品ですからね、これもうあんまりこうね、出版社問わず頑張りたいですけどね。そうですよ、垣根越えましょう、垣根越えて。え、じゃあいいこと思いついたんですけど、はい、もう新潮社の人にもポップ書いてもらえばよくないですか？あ、いいっすね、それ。ちょろいんですけど。まあ実際やってもらうからには、うんうん、ポップぐらいは書いていただかないとね。まあこれまだでもめっちゃ確定ではないんで、話し通ったらガチンコでバトルに。ってことは、私たちスムージーのポップと、ポップを内田さんのポップと、新潮社さんが書いてくださったら新潮社さんのポップの、この3つのポップでどのポップが一番売れるかっていうのをガチでバトルするってことですね。いいですね、でも楽しくなってきますね。おー、ええやんええやん。
なんかやっとチームスムージーの役割分担成り立ってきましたね。なんか、まあ、ようやくね、じゃあ自分がちょっと交渉周りをやりつつ、交渉してくださって、私がポップ制作をする、まあ、自分もちょっと頑張ってなんとか作りたいと思いますんでね、今回は。作るんですか？あれ、頑張ります。嘘やん。あれ、もしかしたらちょっと間に合わない可能性もあるかもしれないですけど。できないことは口に出さないでください。いやいや、できない約束する人嫌い。頑張ります頑張りますよ、ちゃんと。君の友達ですからね。友達だったんだ。おみちゃんは今回この君の友達でどんなポップを書くかって決めてるんですか？どうしようかなって思ってて、でも前回この飛び出しの手法をやりたくてやったんですけど、うん、今回は隠れとか、おみちゃんのあれですか、高校の写真が出てくるとか。それは黒歴史のやつ。まあなんかまた新しい手法をなんかできたらなって考えてるんですけど、どうですか山下さん、なんかいいコピーをください。 いいコピーちょっと考えましょうか。おで、おみちゃんのこう創作周り、うん、飛び出しとか、うんうん、でちょっと合わせる、お合わせ技、おちょっと編集者っぽく、おいいコピーをちょっと考えてみますね、はい、今回こそ共同でいきますので、ね、お変わった、山下さんがちょっと変わりつつ、いやそれはもう君の友達ですからあれ友達じゃあ山下さんは新潮文庫さんに、はい、あの交渉をね、はい、お願いします。行ってきます、はい、これから私はポップ制作を頑張りますので、はい、じゃあ頑張りますか、また頑張りましょう、チームスムージーとして、えいえいおお目つぶっちゃいました次の罰ゲームどうします？どうしますか？バンジージャンプとかします？いや絶対無理スイーツとか、スイーツでもテンション上がりますかね、内田さんとか。スイーツを差し入れ、うわ誰も不幸にならないやつだ。